このキーワードももう浸透してきましたね。黙殺のベストセラー、カエルの楽園27万部、おめでとうございます。まだどんどんいけますよね。はい、深入り参りましょう。いやいや、これも私は大保険の続きでは続きではないんですけどね。はいはい、まあ新潮シートで8月に出るんですが、まあ今回これ私のツイッターでね、これ3日ぐらい前のツイートしたと思うんですが、いやカエルの楽園はね。本当にまあこの番組で私何回か言ってるんですが、ほんまにマスコミ取り上げられないんですよ。一つだけ、産経新聞はこのぐらいの箱の書評をやりました。でも私の知る限りそれだけ。あと他の大手新聞も地方新聞も見たことない。一切。見事な産経新聞もね、実はね、これ言うたらいいかな。まあある時あるパーティーで産経新聞のかなり上の人とたまたま出会ったんです。ほんでいろいろ雑談した時に産経新聞がカエルの楽園を全然取り上げてくれへんと、朝日とか毎日は取り上げへんの分かるけど産経新聞はどうしてそういうの取り上げへんやと僕が言うたんですよ。ほなまあその方が名前言えません、その方が「そうですか」とか言って。文化部長とか言って文化部長役立たんのカエルの楽園だから「読みました」って「どうやったの？面白かったからすごい面白いです。じゃあそんな面白かったらそういう取り上げたらどうや」って「分かりましたちょっと検討してます」ということでそれからしばらくしたら乗ったんです。あ、そうですか。はい、いや僕は圧力耐えますよ。圧力ないんですけど、ご本人がそういう形で関わられているということでね。そっか。新潮社の広告はよく見受けますけどね。まああれは広告ですからね。広告っていうのは金払ったら載せてくれますからね。まあ僕ね、一応曲がりなりにも一応別のセラー作家なんです。すいません、これ。いや、曲がりなりにもじゃなくて。まあ端くれ。で、大概こう新刊を出すと、いろんな出版社とか雑誌社とか、インタビュー来るんですよ。今回の新刊についてちょっとインタビュー記事に載せたいから、テーマを教えてくださいとか、この執筆の動機は何ですかって、まあいろいろ来る。大体まあ多い時で10社ぐらい、まあ少ないとも5、6社来るんですけど、カエルの楽園に関しては一つも来ないんですよ。まあ。これはね、やっぱりマスメディアからすると、自分たちの構造が抱えているその根本的な問題をもう描ききってるからですよ、そのカエルの楽園がね。でその言語空間の構造そのものが分かってしまうので、だからメディア同士もあのメディアの言ってることは嘘だとか正しくないとかっていう応酬はまあ少しできても、自分たちのいるそのまさに楽園のその欺瞞についてはやっぱり触られたくないからですよね。亀田さん知ってる？私爆破予告あった。あ、知ってますよ。はい。はい。サイン会爆破予告あってね、えらい騒ぎやったんですから、兵庫県警が50人ぐらい来てね、もう1時間以上にわたってその書店から全部お客出して、それでまあ爆破なかって、まあそれでもなんとかまあサイン会もう行々しいそのサイン会を場所を移して、サイン会来る人は全員ボディチェックです。で私がサインしてる間に私服警官2人立って、いざ百田さん僕が襲われたらもうすぐ助けるっていう、そういう業界そういうところでこうサイン会してたんですが、NHK も当日取材来たんですが、結局もうほとんどの新聞がそれ報道せずです。取材に来ました。でも、いやそのね百田さんのねその、サイン会の爆破予告っていうので、私もそのまた調べてみたわけですよ。報道されてるだろうかと。でこれはね朝日新聞も一応報道してました。あ、そうだけど、地方版地方版で他の地方紙も何しか報道してましたけど、まあベタ扱いで、毎日新聞がこんなちっちゃく載ってましたけどね。で産経もベタで載ってましたけども、でもここもね、このカエルの楽園の黙殺にちょっと関連すると、カエルの楽園だけじゃなくて、百田直樹さんそのものを黙殺してると言っていいと思うんですよ。例えばこういうね、ある作家のサイン会何かに対して、あるいは講演会に対して、まあそういう爆破までいかなくてもいろんな圧力をかけたりとかで中止をさせようとかっていう動きっていうのはこれまでもいくつかあるんですよ。ところが私の知る限りではね、どちらかというと
その左翼の作家がそういうふうにさらされた時にはメディアはものすごく騒ぐんですよ。言論の自由を守れとかってね。昔1990年代にユーミニさんのサイン会とか、そんなのが中止の中止恐喝であって、この時はもうテレビも新聞ももうブワー書いてましたからね。各メディア揃って報道していて、でそれは百田さんの場合には本当にごく一部ですよ。同じはずなんですよね。表現の自由を守れとかいうことであるならば、でもここでなんでそんな差がつくかといえば、報道するメディアの側に自分たちにとって認めてもいい自由と認めたくない自由があって、百田さんは認めたくない自由の方に入れられてるんですよ。でもそれってどうなのっていう、ここにね、でもまあ国民はもうかなり気づき始めているから、例えば「永遠のゼロ」から始まって百田さんの読む読者がたくさん増えてるってことだと思うんだけれども、国民の意識の方が健全で、メディアの意識はね、いまだにね、その歪んだままでずっといるわけですよ。そうですからね、本当にね、全く報道されてないにもかかわらず、まあなんとか5ヶ月で27万本売れたね。まあ本が売れない時代に27万ってのはもう大健闘だから、これは本当に読んだ人が口コミと、あるいはネットでね、ずっと広がってきて、まあそういう、まあ今回ツイッターでこういうこと書いたんですけどね。はい。これ予言の書って一部で言われてるでしょ。つまり百田さん書いた通りに現実の世の中がなってきてないから、これ本当にね、まあご本人前に恐縮ですけど、ちょっと不気味ですよね。こうまで続くとね。それね、すごく典型だったのはね、この間中国の軍艦が口永良部島の領海に侵入してきたでしょ。あの時のね、新聞各種の見出しを見るとね、みんな中国軍艦領海を侵入っていう言葉で報じてるの。ところが朝日新聞だけはね、領海を航行普通に行くね、侵入とか書いてない、侵入とか新聞ばかり。あともう一つね、朝日新聞はね、他の最初領海新聞した時に、他の新聞はみんな中国軍艦って書いてあるんですが、朝日新聞だけ中国艦と書いたんですよ。軍を抜いてるんですよ。あと社説でもね、産経も読売もそれから毎日もむしろ中国側に対して問題を指摘する社説を書いてるんだけれども、朝日はね、やっぱりまだお互いが冷静に話し合えばみたいなことを書き続けていて、互いの誤解があるんだとか、そうほんでもっと民間でもっと交流したらこういうのはなくなるとか、もうどこまでお花畑やると思いますよね。だからその言い方がまさにね、カエルの楽園のね、デイブレイク本当にまんまですよ。そうなんですよね。僕もびっくりした社説見たら、何やこれ、カエルの楽園でデイブレイクが言うてもしてる一緒やないかと。朝日新聞僕の本読んだなと思ってね。盗作するな人の本と思って。それでちょっと話広がっちゃいますけどね。つまりそれを例えばそんなことはないと、中国が本当に攻めてくるなんてありえないとかいう人がいますよね。豊川さんが昔言うたんですね、中国が攻めてくるなんて虚構だってね。それでこの百田さんの本当に現実の日本を見た時に危惧されうる事態を書いてるカエルの楽園に関して、いや事実はそんなと全然違うという人たちがいるけれども、でも実際にはその戦争っていうのはね、本当にミサイルや砲弾が飛び交って初めて戦争じゃなくて、やっぱり情報戦宣伝戦で相手の国民の意識をコントロールするっていうことがもうすでに戦争なんですよね。でそれは平時でも常に各国がやってることで、中国はそれを本当に戦略的にやってきてるんですよ。ましてや孫子の兵法の国ですもんね。だからちょっと時系列に簡単に言うとね、中国は1987年に、自らを海洋国家と定義して以来、海軍力の増強を図って、海洋権益を確保していくってことを宣言してる。でそれが92年に領海法を制定して、今問題になっている南シナ海の南沙とか西沙諸島にとどまらず、要するに我が国の尖閣諸島も含めてね、全部ざっくり言っちゃえば全部俺たちの島だっていう宣言をしてるわけです。革新的利益っていうのは、でこれはね国内法なんですよ、あくまでも中国の。でちょっと肝心なことはね、その92年の領海法を制定した年っていうのは、我が国の天皇が訪中して日中国交回復20周年ということで友好ムードを高めようとした時ですよ。でも中国はその領海をやってて、でこの天皇訪中に関しては当時の外務大臣だった千紀信が86年の天安門事件で中国は西側から制裁をされてたんですよ。でその制裁の包囲網を突破するにはどうしたらいいかっていう時に、その制裁の輪の中で一番弱い日本を切り崩すこと、
そのためには天皇の訪中だっていうことをね、千吉に自分の回想録に書いてるわけ。だから中国は着々と海洋権益を広げつつ、日本をいかに利用して自分たちの権益を広げていくかってことを実は着々とやっているわけです。日中友好と言いながらね。でこの場合の日中友好っていう言葉は、その定義はね、中国が常に握ってるんですよ、友好という言葉の。日本が何かするとそれは友好的ではないっていうのは常に彼らのわけ。でこういうことにね、その日本はずっとその国交回復後、無意識のうちにもそこにもうならされてしまっている。でその2010年、これがその漁船の体当たりがあった小巡船に、その半年前に中国は中華人民共和国海東保護法という法律を今度施行していて、これはもうそもそも中国の島だとみんな。でそこで実際に中国の住民が住んでないところは国務院がもう管理するぞっていう宣言をまずしてるわけです。で、日本の尖閣諸島には実は住民いないでしょう。だから当然その中国はそれを見越した上で手を出していくっていう準備をもうすでにそこで知ってるわけですよね。だからあの時思い出してほしいのは、石原さんが都知事時代に尖閣の購入っていうのを打ち出してから悪化した日中関係って新聞もテレビも枕のように言ったけど違うんですよね。すでにその前から事態が進んでいて、その事態に気づいて石原さんの表現を変えれば、もう懐に手を突っ込まれてるのにこの手を払いのけることが何の問題なんだと。つまりそういうことをね、つまりメディアは、デイブレイクはそう思わせないように、懐に突っ込まれててもいいじゃないですか、これが向こうの友好の証ですよなんて言ってるようなもんなんだもん。だからこれは別に脅威を煽ってるんではなくて、現にある脅威を正確に認識しましょうって言ってるだけなんですよね。実はね、ここにないな。ありませんか。ない。まあいいわ。今日ちょっと喋ろうと思ったけど、南シナ海のことで、会議が行われましたよね。そうするとみんなそのことをその議題にしなかった。つまり中国に遠慮してね、今回。ASEAN での。はい、そうですね。ラオスで。これ上げたつもりだったけど上げてなかった。ついでからそれ言いますと、中国が今もう南シナ海でむちゃくちゃやってますよね。でそれをですね、世界はそれあかんぞと言うんですが、中国は何やそんなもん噛み切れないかと言って全然無視します。だから今回の ASEAN のあれでもですね、周りの国がですね、みんな非難して、心の中で非難してるんやけど、それをもう面と向かって言えないような状況になってますよね、中国を恐れて。これってね、実は今からもう80年前の第二次世界大戦の直前のドイツに似てますよね。すごく似てると思うんですよ。あの時もドイツはね、ヒトラーがもうガンガン軍備をどんどん増強して、いわゆるそれまでの条約もみんな破棄してどんどん条約をやって、それから、オーストリアを併合して、でチェコスロバキアの全然地を取るんですよね。チェコスロバキアを解体してしまって、ここはドイツ人がたくさんおるからドイツのもんやって葛藤で、その時に、イギリスのチェンバレンもミュンヘン会議なんで、そのチェンバレンもみんな怒るんですが、あかんぞ言うんですけど、あかんぞ言うだけで何にもしないんですよね。この時にちゃんとドイツにちゃんと制裁を加えてるか、あるいはドイツを抑えることができたら第二次世界大戦起こらなかったんですけど、ドイツを恐れてですね、融和作戦というんですが、このドイツを怒らさんところ、チェコスロバキア泣いてくれという形で、チェコスロバキアを犠牲にして、これでも収まるやろ、これでもヒトラーも言うことや、これでも気分が収まったやろ言うて、もうだから戦争怖い言うためだけにドイツを抑えられなかったんですよね。でそれでヨーロッパ火の海だったんですよね。だからこれ似てますよね。もう中国がもうどんどん勝ってるナチス同士みたいにもう軍備を増強して、それから各地をもう島を奪う、それから勝手に領土を広げる、でもう国際裁定には言うこと聞かない。でも周りはやめて俺がやけどやめて言うだけでやめてくれるわけないですよね。どんどん来ますよね。これはほっといたら下手したら戦争ですね。仲裁ね、裁判の判決も受け入れない、一切無視する。中国はもともと尖閣が揉めてる時から何年か前から日中戦争やむなし言うてますからね。日本そんなこと言いません絶対ね。中国はもう日中戦争やむなしって言うてるんですよ。で尖閣が取ると、革新的利益取る。そしてしかも琉球も自国の領土言うてますからね。
こんな無茶苦茶な発言を許してるんですよね、日本は。いや、それに気付けて言うとね、そう言われたにもかかわらず、今の沖縄県知事は那覇市長時代に、その中国に標準の意を示す同然の4本爪の流柱を立てるわけでしょ、歓迎って言って。で、その5本、皇帝は5本の爪の流柱を立てるけど、つまりね、そういう意思表示をしてしまうっていうことはね、有効でも何でもなくて、で、もっと突き抜けたことを言うと、友好とか親善っていうのは目的じゃないんですよ、外交関係って。結果的にそうなればいいです。でも目的はやっぱり我が国の利益と名誉を守るってことが第一であって、そのために必要な緊張には耐えましょうっていうのがこれ世界の常識なんですよね。だからそこをね、やっぱりその戦後のお花畑の民主主義と憲法は、その真っ当な感覚を日本人からやっぱり失わせてしまったっていうのがね、その平和主義っていうような言葉によって。本当やね。中国軍艦の軍の一時取っただけで何がね変わるんですか。左折からね、軍を取ってね。非常にもうどうしてそういう姑息なことしかできないんですかね。今回のまあこれも言いましたけど、6月の時にね、その尖閣の領海侵犯しました軍艦がね。でその時の朝日の社説はですね、いやまだこれは習近平さんが命じたかどうかわからないと、軍が勝手にやったかもしれない。しかも前線の兵士が勝手にやったかもしれない、だからそういう事実が分からないのに騒いではいけない、いたずらに脅威を煽ってはいけない言うてるんですよね。こんなむちゃくちゃなことありません。ですから軍がもし勝手にやったとしたらもっと怖い、それこそ大問題じゃない。もっと怖いですよ。軍が勝手にやったとしたらもうそう、だからいずれのケースもひどいですよ。習近平が命令してやったのケースもひどい、軍の司令官がやったのもひどい、前線の兵士がつまり艦長が勝手に独断専行でやった頃、これもねどれもかしもひどいですよね。そういうことで全部分からんから騒いではいけないとかね。で沖縄の新聞は確かいたずらに脅威を煽ってはいけないって書いたんですよね。だから脅威を煽ってるのは向こうなんですよ。はい。だから原則論でいうとね、軍艦の領海の無害航行ってのあるんですよ。法律的には認められてます。ただしやっぱり一応揉めてるという中での暗黙のルールが了解があったはずなんですよ。つまり緊張を高めるようなことは控えようって言ってたにもかかわらず、それを平気で破ってくるわけです、彼らの方がね。要するに向こうは日本の領土であるにもかかわらず、向こうはここはうちの領土や言うてね、でそういう中で領海が入ってきてるんですから、これはもう平時の平和時の状況の中でたまたまその無害通行が国際法で認められてるから入った領空とはちゃうんですよ。にもかかわらず朝日新聞とかあんなんは、いやいやこれ国際法で認められてるから大丈夫ですとか言うんですよね。もうむちゃくちゃですよねこれ。とにかく現に石垣なんか今日の番組すごいね。いやでもそういう意味だと本当にね、今そこにある危機を正確に認識しましょうっていうことを言ってるだけなんですよ。そうですね。煽ってるのではなくて、もちろんおっしゃる通りだと思います。で現にだって石垣の市長さんは危ない大変だとおっしゃってるわけですからね。石垣は沖縄本島よりももっとより切実に中国と接してますからね。そうですよね。尾長さんはだから石垣の中山市長の話こそ聞かなきゃいけないはずじゃないですかね。なのにそっちの方には全然顔向けないという。ありがとうございます。これもツイッターから乗ったんです。あ、そうですか。はい。いや僕圧力耐えますよ。圧力ないんですけど。ご本人がそういう形で関わられているということでね。そっか。新潮社の広告はよく見受けますけどね。まああれは広告ですからね。広告っていうのは金払ったら載せてくれますからね。僕ね、一応曲がりなりにも。一応ベストセラー作家なんです。すいませんこれ。いや曲がりなりにもじゃなくて。端くれ端くれ。で大概新刊を出すといろんな出版社とか雑誌社とかインタビュー来るんですよ。今回の新刊についてちょっとインタビュー記事に載せたいからテーマを教えてくださいとか、この執筆の動機は何ですかっていろいろ来る。大体多い時で10社ぐらい、少ないとも5、6社来るんですけど、海運楽園に関しては一つも来ないんですよ。いやこれはね、やっぱりマスメディアからすると、自分たちの構造が抱えているその根本的な問題をもう描ききってるからですよ、その彼の楽園がね。でその言語空間の構造そのものが分かってしまうので、だからメディア同士も、あのメディアの言ってることは嘘だとか正しくないとかっていう応酬は少しできても、自分たちのいるそのまさに楽園のその欺瞞については
亀田さん知ってる？私爆破予告あった。あ、知ってますよ。はい。はい。はい。サイン会爆破予告あってね、もうえらいさ。ちょっと不気味ですよね。ここうまで続くとそうね。そう。それね、すごく典型だったのはね、この間中国の軍艦が口永良部島の領海に侵入してきたでしょ。あの時のね、新聞各種の見出しを見るとね、みんな中国軍艦領海を侵入っていう言葉で報じてるの。ところが朝日新聞だけはね、領海を航行。普通に行くね。侵入とか書いてない。侵入とか心配ない。あともう一つね、朝日新聞はね、他の最初領海侵犯した時に他の新聞はみんな中国軍艦って書いてあるんですが、朝日新聞だけ中国艦と書いてあるんですよ。軍を抜いてるんですよ。あと社説でもね、産経も読売もそれから毎日もむしろ中国側に対して問題を指摘する社説を書いてるんだけれども、朝日はね、やっぱりまだお互いが冷静に話し合えばみたいなことを書き続けてて、互いの誤解があるんだとか、そうほんでもっと民間でもっと交流したらこういうのはなくなるとか、もうどこまでお花畑やると思いますよね。だからその言い方がまさにね、カエルの楽園のね、デイブレイク本当にまんまですよ。そうなんですよね。僕びっくりした社説見たら、何やこれ、カエルの楽園でデイブレイクが言うてもしてる一緒やないかと。朝日新聞僕の本読んだなと思ってね。盗作するな人の本と思って。それでちょっと話広がっちゃいますけどね。つまりそれを例えばそんなことはないと、中国がこのキーワードもう浸透してきましたね。黙殺のベストセラー、カエルの楽園27万部おめでとうございます。まだどんどんいけますよね。はい、深入り参りましょう。いやいや、これも私は大保険の続きでは続きではないんですけどね。新潮シートで8月に出るんですが、今回これ私のツイッターでね、これ3日ぐらい前のツイートしたと思うんですが、カエルの楽園はね、本当にこの番組で私何回か言ってるんですが、ほんまにマスコミ取り上げられないんですよ。一つだけ事実、産経新聞はこのぐらいの箱の書評をやりました。でも私の知る限りそれだけ。あと他の大手新聞も地方新聞も見たことない。一切。見事な産経新聞もね、実はね、これ言うたらいいかな。ある時あるパーティーで産経新聞のかなり上の人とたまたま出会ったんです。ほんでいろいろ雑談した時に産経新聞がカエルの楽園を全然取り上げてくれへんと、朝日とか毎日は取り上げへんの分かるけど産経新聞はどうしてそういうの取り上げへんやんと僕が言うたんですよ。ほなその方が名前言えません。その方が「そうですか」とか言って。文化部長とか言って文化部長役立たのカエルの楽園よだから読みましたってどうやった面白かったからすごい面白いですじゃあそんな面白かったら醤油取り入れたらどうやって分かりました検討してますということで、それからしばらくとその左翼の作家がそういうふうにさらされた時にはメディアはものすごく騒ぐんですよ。言論の自由を守れとかってね。昔1990年代にユーミニさんのサイン会とかそんなのが中止恐喝であって、この時はもうテレビも新聞ももうブワー書いてましたからね。各メディア揃って報道していて。でそれは百田さんの場合には本当にごく一部ですよ。同じはずなんですよね。表現の自由を守れとかいうことであるならば、でもここでなんでそんな差がつくかといえば、報道するメディアの側に自分たちにとって認めてもいい自由と認めたくない自由があって、百田さんは認めたくない自由の方に入れられてるんですよ。でもそれってどうなのっていう、ここにね、でも国民はもうかなり気づき始めているから、例えば永遠のゼロから始まって百田さんの読む読者がたくさん増えてるってことだと思うんだけれども、国民の意識の方が健全で、メディアの意識はね、いまだにね、その歪んだままにずっといるわけですよ。そうですからね、本当にね、全く報道されてないにもかかわらず、なんとか5ヶ月で27万本売れたね。本が売れない時代に27万ってのはもう大健闘だから、これは本当に読んだ人が口コミとあるいはネットでねずっと広がってきて、そういう今回ツイッターでこういうこと書いたんですけどね。これ予言の書って一部で言われてるでしょ。つまり百田さん書いた通りに現実の世の中がなってきてないか、これ本当にね、ご本人前に恐縮です。兵庫県警が50人ぐらい来てね、もう1時間以上にわたってその書店から全
全部お客出して、それでまあ爆発なかって、まあそれでもなんとかまあサイン会もう行々しいそのサイン会を、場所を移して、サイン会来る人は全員ボディチェックです、で私がサインしてる間に私服警官2人立って、いざ百田さん僕が襲われたらもうすぐ助けるっていう、そういう業界そういうところでこうサイン会してたんですが、NHK も当日取材来たんですが、結局もうほとんどの新聞がそれを報道せずです。あら、取材に来ました。でも、いや、そのね、百田さんのね、その、まあ、サイン会の爆破予告っていうので、私もそのまた調べてみたわけですよ、報道されてるだろうかと、でこれはね、朝日新聞も一応報道してました。あ、そうだけど、地方版地方版で他の地方紙も何しか報道してましたけど、まあベタ扱いで、毎日新聞がこんなちっちゃく載ってましたけどね、で産経もベタで載ってましたけども、でもここもね、この「カエルの楽園」の黙殺にちょっと関連すると、カエルの楽園だけじゃなくて、百田直樹さんそのものを黙殺してると言っていいと思うんですよ。例えばこういうね、ある作家のサイン会何かに対して、あるいは講演会に対して、まあそういう爆破までいかなくてもいろんな圧力をかけたりとかで中止をさせようとかっていう動きっていうのはこれまでもいくつかあるんですよ。ところが私の知る限りではね、どちらかというとね、中国が1987年に、自らを海洋国家と定義して以来、海軍力の増強を図って、海洋権益を確保していくってことを宣言してる。でそれが92年に領海法を制定して、今問題になっている南シナ海の南沙とか西沙諸島にとどまらず、要するに我が国の尖閣諸島も含めてね、その全部ざっくり言っちゃえば全部俺たちの島だっていう宣言をしてるわけです。革新的利益っていうのは、でこれはね、国内法なんですよ、あくまでも中国の。でそのちょっと肝心なことはね、その92年のその領海法を制定した年っていうのは、我が国の天皇が訪中して、日中国交回復20周年ということで友好ムードを高めようとした時ですよ。でも中国はその領海をやってて、でこの天皇訪中に関しては当時のその外務大臣だった千紀信が86年の天安門事件で中国は西側から制裁をされてたんですよ。でその制裁のその包囲網を突破するにはどうしたらいいかっていう時に、その制裁の輪の中で一番弱い日本を切り崩すこと、そのためには天皇の訪中だっていうことをね、千紀信自分の回想録に書いてるわけ。だから中国は着々と海洋権益を広げつつ、日本をいかに利用して自分たちの権益を広げていくかということを実は着々とやっているわけです。日中友好と言いながらね。でこの場合の日中友好っていう言葉は、その定義はね、中国が常に握ってるんですよ、友好という言葉の。日本が何かするとそれは友好的ではないっていうのは常に彼らのわけで、こういうことにね、その日本はずっとその国交回復後、無意識のうちにもそこにもならされてしまっている。でその2010年、これがその漁船の体当たりにあった所人船に、その半年前に中国は中華人民共和国海東保護法という法律を今度施行していて、これはもうそもそも中国の島だとみんな、でそこで実際に中国の住民が住んでないところは国すると、カエルの楽園だけじゃなくて、百田直樹さんそのものを黙殺してると言っていいと思うんですよ。例えばこういうね、ある作家のサイン会何かに対して、あるいは講演会に対して、まあそういう爆破までいかなくてもいろんな圧力をかけたりとかで中止をさせようとかっていう動きっていうのはこれまでもいくつかあるんですよ。ところが私の知る限りではね、どちらかというとその左翼の作家がそういうふうにさらされた時にはメディアはものすごく騒ぐわけですよ。言論の自由を守れとかってね。昔1990年代にユーミニさんのサイン会とか、そんなのが中止の中止恐喝であって、この時はもうテレビも新聞ももうブワーッ書いてましたからね。各メディア揃って報道していて、でそれは百田さんの場合には本当にごく一部ですよ。同じはずなんですよね。表現の自由を守れとかいうことであるならば、でもここでなんでそんな差がつくかといえば、報道するメディアの側に自分たちにとって認めてもいい自由と認めたくない自由があって、百田さんは認めたくない自由の方に入れられてるんですよ。でもそれってどうなのっていう、ここにね、でもまあ国民はもうかなり気づき始めているから、例えば「永遠のゼロ」から始まって百田さんの読む読者がたくさん増えてるってことだと思うんだけれども、国民の意識の方が健全で、メディアの意識はね、いまだにね、
その歪んだままでずっといるわけですよ。そうね、そうですからね、本当にね、全く報道されてないにもかかわらず、まあ、なんとか5ヶ月で27万本売れたね、まあ、本が売れない時代に27万ってのはもう大健闘だから、これは本当に読んだ人が口コミと、あるいはネットでね、ずっと広がってきて、そういう、まあ、今回、ツイッターでこういうこと書いたんですけどね、はい、でこれ予言の書って一部で言われてるでしょ、つまり矢方さん書いた通りに現実の世の中がなってきてないか、これ本当にね、まあ、ご本人前に恐縮ですけど、ちょっと不気味ですよね、こうまで続くとね。それね、すごく典型だったのはね、この間中国の軍艦が新刊についてちょっとインタビュー記事に載せたいから、テーマを教えてくださいとか、この執筆の動機は何ですかって、まあいろいろ来る。大体まあ多い時で10社ぐらい、まあ少ないとも5、6社来るんですけど、海運楽園に関しては一つも来ないんですよ。まあ、いやこれはね、やっぱりマスメディアからすると、自分たちの構造が抱えているその根本的な問題をもう描き切ってるからですよ、その彼の楽園がね。でその言語空間の構造そのものが分かってしまうので、だからメディア同士も、あのメディアの言ってることは嘘だとか正しくないとかっていう応酬はまあ少しできても、自分たちのいるそのまさに楽園のその欺瞞についてはやっぱり触られたくないからですよね。亀田さん知ってる？私爆破予告あった。知ってますよ。はいはい、サイン会爆破予告あってね、もうえらい騒ぎやったんですから、兵庫県警が50人ぐらい来てね、もう1時間以上にわたってその書店から全部お客出して、それでまあ爆破物なかって、まあそれでもなんとかまあサイン会もう行々しいそのサイン会を、場所を移して、サイン会来る人は全員ボディチェックです。で私がサインしてる間に私服警官2人立って、いざ百田さん僕が襲われたらもうすぐ助けるっていう、そういう業界そういうところでこうサイン会してたんですが、NHK も当日取材来たんですが、結局もうほとんどの新聞がそれを報道せずです。取材に来ました。でも、いやそのね百田さんのねその、まあ、サイン会の爆破予告っていうので、私もそのまた調べてみたわけですよ、報道されてるだろうかと。でこれはね朝日新聞も一応報道してました。だけど、地方版地方版で他の地方紙も何しか報道してましたけど、まあベタ扱いで、毎日新聞がこんなちっちゃく載ってましたけどね。で産経もベタで載ってましたけども、でもここもね、この彼の楽園の黙殺にちょっと関連する良部島の領海に侵入してきたでしょ。あの時のね新聞各種の見出しを見るとね、みんな中国軍艦領海を侵入っていう言葉で報じてるの。ところが朝日新聞だけはね、領海を航行普通に行くね、侵入とか書いてない、侵入とか心配。あともう一つね、朝日新聞はね、他の最初領海新聞した時に他の新聞はみんな中国軍艦って書いてあるんですが、朝日新聞だけ中国艦と書いてあるんですよ。軍を抜いてるんですよ。あと社説でもね、産経も読売もそれから毎日もむしろ中国側に対して問題を指摘する社説を書いてるんだけれども、朝日はねやっぱりまだお互いが冷静に話し合えばみたいなことを書き続けていて、互いの誤解があるんだとか、ほんでもっと民間でもっと交流したらこういうのはなくなるとか、もうどこまでお花畑やると思いますよね。だからその言い方がまさにね、カエルの楽園のねデイブレイク本当にまんまですよ。そうなんですよね。僕もびっくりした社説見たら、何やこれカエルの楽園でデイブレイクが言うてもしてる一緒やないかと。朝日新聞僕の本読んだなと思ってね、盗作するな人の本と思って、それでちょっと話広がっちゃいますけどね、つまりそれを例えばそんなことはないと、中国が本当に攻めてくるなんてありえないとかいう人がいますよね。豊川さんが昔言うたんですね、中国が攻めてくるなんて虚構だってね。それでこの百田さんの本当に現実の日本を見た時に危惧されうる事態を書いてるカエルの楽園に関して、いや事実はそんなと全然違うという人たちがいるけれども、でも実際にはその戦争っていうのはね、本当にミサイルや砲弾が飛び交って初めて戦争じゃなくて、やっぱり情報戦宣伝戦で相手の国民の意識をコントロールするっていうことがもうすでに戦争なんですよね。でそれは平時でも常に各国がやってることで、中国はそれを本当に戦略的にやってきてるんですよ。ましてや孫子の兵法の国ですもんね。だからちょっと時系列に簡単
キーワードもう浸透してきましたね。黙殺のベストセラー、カエルの楽園27万部おめでとうございます。まだどんどんいけますよね。はい、深入り参りましょう。いやいや、これもうこれ私は。は大保険の続きではなく続きではないんですけどね、はいはい、まあ新潮シートで8月に出るんですが、まあ今回これ私のツイッターでね、これ3日ぐらい前のツイートしたと思うんですが、いやカエルの楽園はね、本当にまあこの番組で私何回か言ってるんですが、ほんまにマスコミ取り上げられないんですよ。一つだけ事実、産経新聞はこのぐらいの箱の書評をやりました。でも私の知る限りそれだけ。あと他の大手新聞も地方新聞も見たことない。一切。見事なまず産経新聞もね、実はね、これ言うたらいいかな。まあある時あるパーティーで産経新聞のかなり上の人とたまたま出会ったんです。ほんでいろいろ雑談した時に。産経新聞がカエルの楽園を全然取り上げてくれへんと、朝日とか毎日は取り上げへんの分かるけど産経新聞はどうしてそういうの取り上げへんやと僕は言うたんですよ。ほなまあその方が名前言えません、その方が「そうですか」とか言って。文化部長って言って文化部長役立たんのカエルの楽園だから読みましたってどうやったの面白かったからすごい面白いですじゃあそんな面白かったらそういう取り上げたらどうやって分かりましたちょっと検討してますということでそれからしばらくしたら乗ったんです。あ、そうですか。僕は圧力耐えますよ。圧力ないんですけどご本人がそういう形で関わられているということでね。そっか。新潮社の広告はよく見受けますけどね。まああれは広告ですからね。広告っていうのは金払ったら載せてくれますからね。まあ僕ね、一応曲がりなりにも一応ベストセラー作家なんです。すいませんこれ。いや曲がりなりにもじゃなくて。端くれ。で大概こう新刊を出すといろんな出版社とか雑誌社とかインタビュー来るんですよ。今回の